たがるという形かもしれませんね、はい、いやでも本当におもちゃは素敵なものがね周りにあることで子どもたちの成長も促されてまいりますもんで、ね、つけ慣れないからねありがとうございます、はい、アクセサリーも当時をもしかしてイメージしてくださったんですか。大きいこのシルバーの輪っか、どこについてたのこれ。ここに、ここに、いやこれも私ほら、はい、流行ってたのは知ってたんですけど、いやピアス開けてなかったんで、マグネットっていうかこう挟むタイプのものでなんか真似したりとかしてましたね。あ、着きました、大丈夫ですよ、大丈夫です、ありがとうございます、はい、さすが旦那様、はい、ありがとうございます、まあ、明日6月17日は辻のぞみさんお誕生日です。おめでとうございます。たまごっち型のケーキをご用意いたしました。あ、たまごっちになってんのこれ、すごい。お二人で囲んでください。めちゃ、ずっとここにあったの今、はい、あ、ずっとここにあったね。なんか今盾ありましたもんね、ずっと、ね、あの仕切りが、はい、それでは参ります、せーの、おめでとうございます。ありがとうございます。ご主人杉浦太陽さん、はい、ぜひお祝いを一言いただいてもよろしいでしょうか。そうですね、本当に15年前当時20歳だった妻がこう15年経ってもこういうギャルでいてくれて本当幸せですね、本当にね、思った以上に似合っていて、ずっとその格好でいこうかっていうぐらい似合ってます、はい。まあもうね、たまごっち25周年辻さん35周年ですけども、はい、これからもノンらしく、はい、楽しい人生でいきましょう、はい、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。